今からおよそ400年前、日本で歌舞伎の原型が生まれた。1603年、京の都で出雲のお国が歌舞伎踊りを披露したのが歌舞伎の発祥といわれる。豊臣秀吉から徳川家康に天下が移り、時代は戦国から江戸へ。混乱の世に生まれた新鮮な感覚のエンターテインメントだった。不思議な偶然であるが、ちょうど同じ頃日本から遠く離れたイタリア・フィレンツェでオペラが生まれた。Nel bastimento che terra assai lontano cantano a cuore de sol napolitano。 ベネチアと並んでオペラの栄えた町、それがナポリでした。2つの町は車の両輪のようにオペラを発展させていきます。ベネチア同様、港町として栄えていたこの町はオペラが入っていた時、すでに庶民文化が確立されていた。Lontana Napoli non si può stare。 ナポリの町の中心、ウンベルト一世のギャレリアと呼ばれる美しいアーケードを越えた先に、イタリアで現存する最も古いオペラハウス、サンカルロ劇場があります。時のナポリ王カルロ3世の命令によって1737年に建てられた。1816年に一度焼け落ちたが、翌年に再建。当時のままの荘厳な佇まいを残す。サンカルロ劇場はこの規模の劇場の中ではイタリアの伝統をそのまま残している唯一の劇場と言えるでしょう。ホールは馬蹄形をしていて、座席は5つの階に分かれています。それぞれの位置から観客が舞台に対面する形で舞台上で起こる出来事を全て見ることができるのです。この劇場は歴史的な建造物なのです。文化財の指定を受けており、それゆえ改変を超えることはできないのです。ホールだけでなく舞台についても何一つ変えてはいけないのです。よって我々は19世紀初頭の技術に従い、古典的な技術を使いながら近代的な舞台を作らなくてはいけないのです。オペラを見ようと思っても、どうやってチケットを入手したらいいか戸惑う方もいらっしゃると思います。前もってプレイガイドあるいはインターネットで予約する方法もあるが、旅の途中でふと思いついた時はホテルのコンシェルジュに頼むか、直接劇場の窓口に行ってみる。案外あっさりチケットは買えることもある。満席でもチケットを手放したい人に出会えるかもしれないし、イタリアは不思議な国なので、粘っていればどこからかチケットが現れることもある。体力に自信があれば天井桟敷を試すのもいい。立ちっぱなしを強いられたり、ステージが全く見えないという事態もあり得るが、地元のオペラファンに混じってオペラを聴くという体験はまさに旅の醍醐味である。モーツァルトの死の翌年生まれたロッシーニは10代で作品を発表した後、ミラノ・スカラ座で華々しい成功を収め、時代の寵児となる。
23歳でサンカルロに招かれ7年間ナポリで過ごし、後にロッシーニの妻となるサンカルロの女王と言われたソプラノ歌手イザベッラ・コルブランを主役に次々と作品を発表した。恋多く、そして美食家としても有名だったロッシーニはいかにも彼らしい言葉を残した。食べること、愛すること、歌うこと、消化すること、これが実際我々が人生と呼ぶオペラブッファの4幕です。そしてそれはシャンパンの泡のように儚く消えてしまうのです。サンカルロで初演された中で最も有名なオペラがドニゼッティ作曲ランメル・ムーアのルチア。ドラマティックなアリア、狂乱の場は高度な技術と表現力を要するコルラトゥーラ・ソプラノの見せ場であり、ギリシャが生んだ今世紀最高のオペラ歌手ディーヴァマリア・カラスの18番だった。1955年から56年にかけてのシーズン、マリア・カラスはサンカルロ劇場でランメル・ムーアのルチアを歌った。マリア・カラスがサンカルロ劇場で歌ったのは、ミラノ・スカラ座でルキノ・ビスコンティ演出の椿姫で大成功したすぐ後のことです。私の母が見に行ったのですが、ナポリでカラスは本当に熱狂的に迎えられたそうです。ミラノ・スカラ座では天井桟敷の通たちがマリア・カラス派とレナータ・テバルディ派に分かれていたのですが、サンカルロではみんなマリア・カラスの味方でした。マリア・カラスはひどい禁止でした。ある日彼女がスカラ座のカーテンコールで観客からたくさんの花束を受け取っていた時、さっきも話したレナータ・テバルディ派のファンがカラスに大根役者という皮肉を込めて20日大根の束を投げつけたのです。カラスにはなんだかよく見えていなかったのですが、ルキノ・ビスコンティが幕の後ろからマリア受け取りなさいと声をかけたので、マリアは大根の花束を拾って優雅に抱えてお辞儀をしたの。観客たちは彼女の謙虚な態度に好感を持ってさらに大きな声援を送ったそうです。マリア・カラスと並んで比類なき声という表現にふさわしいオペラ歌手がいました。この町ナポリ、この国イタリアを語るとき忘れることのできない世紀の名テノール、エンリコ・カルーソーです。エンリコ・カルーソは我々ナポリ人にとって神話的な存在だ。彼がここにいた頃ってのはナポリが空っぽだった時代でね、あったのは上とひどい上しかなかったんだ。だから彼の芸術を理解する者なんていなかった。そしてアメリカに行ったんだ。ともかく彼は我々の兄弟だってことは言えるよ。ここで生まれたんだから。エンリコ・カルーソーは1873年ナポリの下町で7人兄弟の3番目として生まれた。少年の頃、近所の教会の聖歌隊で歌っていてオルガンの先生に才能を見出され、夜学で声楽を学んだ。偉大な芸術家、偉大なテノールでした。私たちナポリの人間にはその進化を理解する力がなかった。だからもしアメリカに行かずにナポリにいたら彼は成功しなかったでしょう。これは私たちナポリ人みんなが後悔していることです。彼はこの教会で洗礼を受けたのです。そして彼が生まれた家はこの教会のすぐ隣の建物なんです。歌手になる夢を胸に昼間は職工として働きながら夜はカフェで歌い、やがてその美声は評判となり専門家の目に留まる。デビューを果たしたカルーソーはイタリア各地のオペラハウスに進出し次々と成功を収め、そして1900年にはイタリアオペラの殿堂ミラノ・スカラ座でドニゼッティの愛の妙薬を歌い大成功を果たす。
彼は現れるべくして現れたのです。その才能は音楽界に必要なものだったのです。その頃ドニゼッティやヴェルディのオペラについてはすでに解釈が固定しつつありました。彼はそこにプッチーニやレオン・カバッロやジョルダーンといったヴェルディとは対極にある音楽家たちが作り上げたベリズモ、現実主義的な解釈を取り入れ、古いスタイルに新しい生命を与えたのです。事実、彼によって初めて違った解釈を与えられたオペラもいくつかあります。それだけではなく、彼は一つの基準点を作り上げたことにより、後世の人々にとって輝かしい模範であり続け、同時に永遠の存在感を持ち続けているのです。1903年、アメリカへ渡ったカルーソーはニューヨークメトロポリタン歌劇場でリゴレットのマントバ公爵を歌い、衝撃的なデビューを飾る。以後メトロポリタンの黄金期のスターとなり、アメリカの地で莫大な富と名誉を手に入れる。エンリコ・カルーソーはアメリカに、そして世界に偉大なメッセージを伝えた伝道師であったということが言えるでしょう。いわば橋を架ける技術者のようなものです。歴史あるヨーロッパの地と若いアメリカ大陸の間に音楽の橋を架けるとしたら、その橋の名こそエンリコ・カルーソー橋なのです。彼の柔軟性と卓越したテクニックから後世の歌手たちは多くのことを学びましたし、自然な商法に基づいたエンリコ・カルーソーの発声テクニックは一つの基準点なのです。歌を勉強するにあたって、特に若い歌い手の場合、エンリコ・カルーソーの声を注意深く聞く必要があります。彼の伝えようとするメッセージにインスピレーションが感じられるはずだからです。カルーソーはニューヨークでアメリカンドリームを掴んだイタリア移民の星だった。彼のことをすっかりアメリカナイズされた歌手だという評論家の悪口を聞いたカルーソーは、むしろ私がアメリカ人をイタリアナイズしているのさと言ったという。ニューヨークは彼を愛し、彼もニューヨークを愛した。しかしカルーソーはいつもこう言っていた。私の心に刻まれているたった一つの名前はナポリだ。1921年5月、ニューヨークで体調を崩したカルーソーはイタリアへ帰り、ソレントのお気に入りのホテルに療養のため長期逗留した。ここはカルーソーが泊まった部屋。現在ではカルーソースイートと呼ばれている。カルーソーは非常に体の具合が悪い状態でソレントに来ました。彼は左脇の激痛に苦しんでいました。アメリカの医者は最初リウマチを疑ったようです。ところがその後滑血をしたので肋膜炎の診断を下しました。実際はカルーソーの病気は肋膜炎ではなく、左の横隔膜の下に化膿した腫瘍があったのです。これが肺の浸潤をもたらし、胸水がたまり始めたのです。アメリカで数回胸水を抜く手術を受けました。しかし原因となっている腫瘍を取り除くことはしなかったのです。そこで故郷のきれいな空気を吸えば病気も回癒すると期待してここソレントに来たのです。1921年7月、彼の病がいよいよ悪化すると著名な医者がソレントまで来て横隔膜の下にある腫瘍に気づきました。医師団は
すぐにローマで手術をしなければならないと言ったのですが、もはや病状は進みすぎていました。もしアメリカで正しい治療を受けていたら、こんなことにはならなかったでしょうね。1921年7月、再び高熱が出てソ連都からローマの病院へ移動する途中に寄ったナポリでカルーソーの病状は急変。8月2日に息を引き取った。彼が愛して憎んだ故郷ナポリで。生まれ育ったナポリの下町からほんの数キロ離れた高台の墓地に今彼は眠っている。カルーソーの息子エンリコ・カルーソー・ジュニアと親しかったドノフリオ氏はカルーソー家の墓の管理を任されている。エンリコ・カルーソーはテノールの中のテノールです。彼の声とその表現力、ヨーロッパ的な香り、二度と現れることのない芸術です。現在に至っても彼は世界のテノール界のトップに君臨しています。彼は低音からテノールの最高音域までを自在に操り、真の演奏というものを作り出しました。その才能から生まれるイタリアの声は世界に衝撃を与えました。彼はその歌唱で世界を魅了したのです。声はビロードのような、まるで黄金が液体となって流れ出すような素晴らしいものでした。イタリアは国家として喪に服し、それまで王族の時にしか使われなかったサンフランチェスコ・ディ・パオラ教会ナポリ聖堂での葬儀が特別に許可された。エンリコ・カルーソーはテノール歌手だけではなく全ての歌手にインスピレーションを与えました。カルーソーの後継者と言われたイタリアの偉大なテノールベニヤミーノ・ジーリはカルーソーのことをこう称えました。彼はある日窓を開け太陽を指さし言った。見てごらん、あれがエンリコ・カルーソーだ。私たちは誰も皆彼の光に照らされているのだ。Così diventa tutto piccolo, anche le notti là in America. Di volte vedi la tua vita come la scia di un nero. Ma sì, è la vita che finisce, ma lui non ci pensò poi tanto. Anzi si sentiva già felice e ricominciò il suo canto. Te voglio bene assai, ma tanto bene assai. È una catena ormai
scioglie il sangue dentro noi.